今回購入紹介するのはアマゾン、確かセールだったかな、セール関係なかったかな、ちょっとセール中には買ったんだけど、うん、忘れちゃったなちょっと。っていう感じで今回紹介するのは、うん、このなんていうの、タイプライタータイプのキーボードのシルバー、ね、うん、新品で買った。で本当はね、なんだっけな、なんだっけ、もう一つの名前なんだっけな、あの昔っぽいアンティークだ、アンティークアンティークの方が欲しかったんだけど、うん、あかっこいいでしょやっぱり、うん、だけどあなんだっけな、ちょっと高かったんだよね、そっちの方がね、もう、そう、2,3000円高いんだよね。1万、こっち、シルバータイプ1万1000円ぐらいになると、1万4000円ぐらいだったんだよね。あの、アンティークの方が。うん、で、それでちょっと高いな。さすがに値段が違いすぎるな、うん。で、タイプライタータイプっていうのはやっぱね、なんていうの、欲しかったんで、ずっと。うん、かっこいい。うん。だからかっこいい人欲しかったから、うん、なんだっけな、高いやつ買うよりも、あれ逆か、逆だな。逆だね。なんか、まあ、買いたかったから、うん、シルバーでもいいや。ね、そこは。な感じで、購入者がこんな感じになっております。で、まあ、で、日本語表記だね、うん。で、すごいかっこいいね、これ。かっこいい。そう、これがずっと欲しくて。バイオハザードのやつみたいな。そうそうそう、そうそうそう、バイオみたいな。だからタイプライターだね、まさに。うん、昔のね。お、あ、なんだよ。だから、アンティーク、で、これ自体がもうアンティークっぽいでしょ。うん、シルバーとかね。十分だね。この部分がシルバーってことでしょ。そうそうそう。この真ん中黒いから、かっこいいよね。かっこいいね、これ。十分。うん、やっぱりね。すごいかっこいい、うん、でこのタイプがずっと欲しくて、うん、でも高くて、うん、でもまあ、うん、1万円ぐらいまで押してくればっていう、うん、ちょっと安くなってたし、うん、でいいかなと思って購入したらやっぱりいいわ、今さ、うん、さ、見た感じ、見るだけでなんかワクワクするっていう、うん、かっこいいな、うん、でこんな感じにね、徐々にね集めてんだけど、まだまだパソコンを買うっていうね決断ができなくてね、今、うん、どうしようかなって、いつにしようかなってね、うん、いろんなものが考えてるうちに、まあ、年末入っちゃったりして、忙しくなっちゃった、あんな福袋とかね、うん。そんなことをやってて、今ちょっとね、まだ踏ん切りがつかないんだけど、徐々にね、外堀から埋めてってるっていうね。で、このかっこいいキーボードを使えるね、パソコンがあったらいいなってね。うん、自分に合ったパソコン変えたらいいなと思ったんだけど。うん、で、なんかしかもあった、しかね、これ確か光るって書いてあった。光るって書いてあった。説明書がどうなるのかわかんないけど。これな。確かね、光るって書いてあったんだよね、どっかに。あの、説明では。ペラいんだよね、説明書すごい。どっかに書いてない？ね。あ、これだ、これ、これ、これ。あ、待って。こうね。LED イルミネーションの設定って書いてあるから光るよね。うん。で、光るのもいいし、ってね。うん。あの、夜とかやるのにさ、ほら。それいいかなと思ってね。今回は決断して買っちゃいました。で、届いたらやっぱさっきから言ってたけど、超いい。かっこいい。やっぱかっこいい、うん、やっぱほんとかっこいいと思う。うん、なんかもう、音とかもそう、音とかもこだわる人はこだわるし、いろんなこだわりがあると思うんだけど、うん、自分はもう見た目重視だよね。うん、もちろん打てなかったらまずいけど。うん、以前なんか、なんだっけ、なんていう、棒がなかったりするとさ、ほら、どうやって棒打つんだよみたいなさ、うん、やつあるから。ああ。だからそれだと困るんだけど、もう、見た目重視でこんなにかっこよければいいかな。普通に使えて日本語表記あるしね。そうそうそう。日本語長かったりするのもあるね。そうそうそう。かっこいいんだけど英語しかついてないからとか。そう。まあしょうがないね。だからなんていうの、ちょっとね、バカはしょうがない。日本語表記ないと。自分みたいなね。そう。ないと不便だよ、うん。そこまでじゃないよね。うん。日本語表記がないと。そうそうそう。ローマ字で打って、ほらはローマ字で打ってるけど、やっぱ日本語ないと辛いよね。って感じ、うん、そうそう。だからね、自分たちはとにかく日本語重視かな、書いてあるのね、うん。できればね、うん。できればそっちを選ぶしかないから。うん。なんか形も違かったりするんだよね。ああ、そうそうそう。配列が違かったりとかさ。そうそうそう。そういうのよくあるよね。だから、うん、そう、選ぶときはまず日本語表記があるかな、うん。慣れてるからやっぱね。そう。で、ちょうどそれもあるしね。うん、最高の、だから買い物かなってね。シルバーでも普通で、アンティークは良かったんだけど、今届いて見てみたら、やっぱり中身開けたらシルバー十分だよ、ほんとに。かっこいいね。そう、だからシルバー系のアンティークもありそうだよね。うん、アンティークっていうのさ、昔からね、うん、やつもなんか、かっこいいなと思うよね。うん。もうかっこいい、これ、エンターだっけ？エンターとかの部分の、これ、なんていうの、ちょっとかわいい、なんか丸を帯びて、そう、丸っぽくっていいよね、すごい。そこのロが、ロのところにちゃんとアンダーバーとか。あ、そうそうそう。ここがないやつがある。そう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 。え、どこみたいな。そう、そうすると、オランチチンバー、てんてんてんってなっちゃうから。うん、え、どこだよこれ、そう。なんか探すの大変っていう、ね、このなんだっけ、金額のマークとかさ、そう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 、アットマークとかでね、かたくなに今ね、この袋開けてないのは、うん、さっきちょっとね、この前にやった動画の関係で、うん、クソ汚い段ボール触っちゃったから、うん、ちょっと生で触りたくない
登りたくないそう。そう、ほんと汚い、ちょっと段ボール触っちゃったから、ちょっと勘弁してほしいんだけど。で、こんな感じ、うん、これがね、使える、さっきみたいに使えるパソコンを買えるのを楽しみにね、うん、ちょっとね、ワクワクしながら待ちたいと。まあ、まだ買ってないよ、パソコンね、うん。っていう感じで、今回はタイプライタータイプのキーボードの購入紹介になります。うん、以上です。